天気はちょっともう曇ってますけど、本当に気持ちがいいオープンドライブです。気持ちいいやっと春が来たって感じだな。はい、非常にね、天気がいい日なんですけども、桜も咲いておりまして、桜吹雪の中をですね、ドライブしながら、キャンプ場に向かっております。今日行くキャンプ場はですね、北房もみじ公園キャンプ場です。もう2年ぐらい前からかな、通ってるような、キャンプ場なんですけど、とてもね、過ごしやすくてね、いいキャンプ場ですので、岡山市内からはね、1時間半か2時間あれば、着きます。高速使えばね、1時間でもう着くと思いますよ。アクセスもね、割といい方だと思います。若干、キャンプ場までの道はね、こういった狭い道もありますけども、そんなに、難しい道ではないので、どうぞ安心してきてください。こういった離合もね、ちょっとしないといけない道なんですけど、これが北房ダムなんですけどね、桜もね結構ありまして、非常に景観いいところです。でこの上ですね、この上にキャンプ場がありますんで、このダムをね一望できる場所にあります。満開ですね。さあ、11時オープンですけども、今日のお客様のお入りはそうでもないか、あんまり多くないですね。でも桜があるね、あっちがいいな。こんにちは。若干シールテープがね、もうね垂れてきてますね。
く方はですね、あんまり力が入れないんですけど、こっち持つ方が力入れますね。固定さえできれば、すごく切れ味がいいノコギリですね、ほんと。マジいいっすよ。力がいらないです。引く力が。